皆さん、漫画で日本語を学ぼうシリーズへようこそ。漫画のセリフを通じて日常の日本語の話し方を学び、それを実際に使えるようにしましょう。楽しく日本語を学んでくださいね。未来の国からはるばると。のどかなお正月だな。今年はいいことがありそうだ。いや、ろくなことがないね。のびのびたは30分後に首を吊る。40分後には火あぶりになる。誰だ、変なこと言うやつは出てこい。誰もいない、気持ち悪いな。僕だけど。気に障ったかしら。誰だ？どこから来たんだ、何しに。どうしてこんなところから、いっぺんに聞かれても困るな。そんなこと、どうでもいいじゃない。僕は君を恐ろしい運命から救いに来た。30分後に首吊り、40分後に火あぶり？そんなの大したことじゃない。君は年をとって死ぬまで、ろくな目に遭わないのだ。でたらめ言うな。人の運命なんか、わかってたまるか。それがわかるんだ。どうしてわかるかというとだね。何これ？お餅。うまいもんだな。生まれて初めて食べた。どうもごちそうさま。なんだ、あいつ。確かここから。あははは。バカバカしいや、僕は夢を見ていたんだ。僕が首なんか吊るわけがないじゃないの。あはは。事実にくだらない。おい、ドラえもん。あれっつドラえもんは？ドラえもんに話は聞いたろ。今日からドラえもんが面倒見るよ。僕がついてればいいんだけど、忙しいもんでね。あいつも出来のいいロボットじゃないけど、おじいさんよりはマシだろ。おじいさんは何をやらせてもダメなんだもの。勉強もダメ、スポーツもダメ、じゃんけんさえ勝ったことがない。だから、大人になっても、ろくな目に遭わないんだ。でも、これからはドラえもんがついてるから安心しな、おじいさん。ちょっと待てよ、おじいさん。おじいさんって誰のこと？誰のこと？ドラえもんに聞かなかったの？やあ、ごめん。僕らは未来の世界のものだ。タイムマシンできたら、出口が机の中に開いちゃってね。何のこと？せわしくんはのび太くんの孫の孫なんだ。だから、君は僕のおじいさんのおじいさん。僕はまだ子供だぞ。子供に孫がるもんか。頭悪いな。あのね、君だっていつかは大人になるだろう。そしたらお嫁さんをもらうんだろ。そうかしら。もらうんだよ。19年後に。ほんとか？相手は誰？しずちゃんじゃない？ジャイ子とか言ったっけな。ジャイ子？ジャイアンの妹の？そんなバカな。嫌だよ、僕、あの子嫌い。僕に文句言われても困る。アルバム見せようか？君の結婚写真。その後の生活。嘘だ、帰れ。そんなでたらめ、信じないぞ。どうした？のび太ちゃん。怖い夢を見たのね。かわいそうに、よしよし。こんなとこから人が出るわけないだろう、あはははは。のび太はきっと幸せになれるよ。余計な心配しないで、のびのびと育ってね。しかし大した空想力だ。漫画家になれば成功するかもしれんぞ。だけど、本当に夢かな。
30分後に首吊り、あと1分しかない。今、僕は首を吊りたいか？吊りたくない、吊りたくないものが吊るわけない。やっぱりでたらめだ、これではっきりした。のび太さん、しずちゃん。羽を取って。よし来た。あ。やあ首吊りだ、ガハハハ。あ、当たった。30分後の首吊り。え？なんおこと。一緒にやらない？羽つきか？よしなよ、負けるに決まってるのに、誘っちゃかわいそうだよ。なんだと？いいの？落としたら墨だよ。うるさい、さあ来い。こんな真っ黒にしなくてもいいだろう。お前なんか、絶対にもらってやらないからな。まあ、失礼ちゃう。誰だ、ジャイ子を泣かしたのは。侮辱された。40分後に火あぶり、いくらなんでも、そればっかりはないでしょう。きゃ。早く着替えなさい。これも一種の火あぶり、当たった。何言ってるの。これには僕の未来が映っている。1979年。もうたくさんだ。君の残した借金が大きすぎて、100年経っても返しきれないんだよ。だから、僕のうちはとっても貧乏で、今年のお年玉がたった50円。すまないな、君たち子孫にまで迷惑をかけて。僕はもう、生きてるのが嫌になっちゃった。そんなに気を落とすなよ。運命は変えることだってできるんだから。本当？僕らはそのために来たんだ。しかし、考えてみるとやっぱりおかしい。僕の運命が変わったら君は生まれてこないことになるぜ。心配はいらない。他で釣り合い取るから。歴史の流れが変わっても、結局僕は生まれてくるよ。例えば、君が大阪へ行くとする。いろんな乗り物や道筋がある。だけど、どれを選んでも、方角さえ正しければ大阪へ着ける。このドラえもんがつきっきりで、面倒見てやるよ。よろしく。わかってくれて、よかった。せっかく来たんだ。20世紀の街を見物したいな。早く帰らないと、ママがうるさいぜ。じゃあ、これで回ろう。タケコプター、君にもつけてやる。ちょっと、つけどころが違うんじゃない？どこでもいいんだよ。僕のすることに間違いはないの。君は安心して僕に任せていればいいの。あいつ、本当に頼りになるのかな？